昨シーズンは18チーム中13位に終わった福島ユナイテッド FC。 新体制となって初めて行われた今日の練習には、コロナ禍で合流が遅れている外国人選手などを除いた23選手が参加しました。まずはそのクラブっていうもの、あるいは地域、そういうところに対して、まあ、自分が力を捧げていくとか、そういう気持ちがないと、まあ、その最大値っていうかさ、この辺でいいかなっていうもの以上のものはやっぱ出てこないと思う。J2 昇格に向けて今年チームの再建を任されたのが、福島市出身の時崎優監督。時崎監督は福島ユナイテッド FC が2012年に東北社会人リーグ1部から JFL に昇格した時の監督で、実に8年ぶりに指揮を執ることになりました。また今年は元日本代表でロアッソ熊本から移籍した山本海斗選手や、今年の全国高校サッカー選手権でベスト8入りを果たした埼玉県の強豪昌平高校の千葉啓太選手など11人が新加入。行こう、岡ちゃん、岡ちゃん。その中でもひときわ存在感を放っていたのが、福島市出身遊佐克己選手です。遊佐選手は2007年に J1 サンフレッチェ広島で J リーグ公式戦デビューを果たし、近年はインドのクラブチームでプレーしていました。今日の練習では積極的に声を出し、チームの士気を高めていました。福島のシンボルだって言ってもらえるように、明るいニュースを届けれるように、まずはピッチで勝って結果を出すことが全てだと思ってますので、ぜひスタジアムで選手ががむしゃらに魂持って戦う姿を見に来ていただけたらと思います。目の前のトレーニング、それから目の前の試合を一つ一つ大事にしていって、シーズン終わった時に一番高いところに入れたら、それはもう本当に最高だと思うので、そこを目指してやっていきたいと思います。